どうも、ケントです。ということで、今回は、なんか、俺がね、また、ゆっくりしてる間に、なんか、2回ぐらいアップデートが来たのかな。まあ、で、まあ、ついにね、あの、虎杖くんが追加されて、で、指まで追加されたっぽくて、それでもう一つ、つくもさんの術式が大幅に強化されたってことで、ちょ、これ見てよ。ガルダ、つって。ほら、ちゃんとね、ガルダを持てるようになって、で、これ、ボールの状態にできて、で、しかも、シュートまで使えるってことで。ほい。まあ、で、今回、なんか、指を食うと、術式のダメージが上がるんですよ。まあ、なので、まあ、指20本食べた状態で、シュートしたら、スクナとか、特級呪霊とかも、一発なんじゃねえかなってことで、まあ、早速ね、とりあえずね、やっていこうと思います。この動画が面白かったらチャンネル登録、高評価、よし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 。それじゃあまずは虫とか行ってみる。一回そのまんまで、まあ、星の怒り 100% にして一回シュートしてみていいか。いくよ。これどれだけ食らうのかな。いけ。うっ、すごっ。あ、すごっ。それで指も押してたし、え、強くね、めっちゃ強いわ。すごいな、ダメージが。え、うん、それじゃあ一回な、どうしよう。一回ダゴンとか一回やってみていい。いくよ。ほい。あ、ちょっとミリ残ししたな。え、でも、え、強く、え、こんな強い、待って、こんな強い、すごいな。ちょっと待って、これ一回指食べた状態で一回やるか。誰やろう。じゃあ次ジョーゴで。ほい、いくよ。えい、強っ。あ、うん、強くね、なんかあれ、こんな強い、あ、待って、こんな強い、ちょ、なんか予想違うな。めっちゃ強くね。で、折本里香600あるもんね、 HP。 さすがにきついんじゃない。いくよ。いけ。ほら、うわ、強っ。え、やばあ、強すぎじゃない、ちょっと。え、マジ。え、じゃあ次、え、なんかもう、もう最後みたいな感じだけど、ちょっとスクナたちやってみるか。ほい。最初はまあ虎杖悠仁の状態のスクナ、シュート、いけ。ほら、あ、強いよ。待って、え、待って、強くね、ちょっと待って、強すぎないか。え、え、待って、一回指ない状態でやってみていい。え、指ない状態だとどうなの、それちょっと気になるな。いくよ。いけ。あ、え、指ない状態だと生き残るわ、さすがに。え、それでも強くね、なんか指がすごいな。え、スクナすごいな、マジで。え、だってワンパンだぜ、ワンパン。ためなくても、あ、ためなかったらちょっと残るんだ、マジで右残しするんだ。あはんはんはん。え、だとしてもすごいな。おお、強っ。じゃあ次、伏黒の状態の少な、いや、でも HP900 あんのよ。で、さっきあの、ためなかったら10ぐらい残ったじゃん。だからこれ貯めてもワンチャン残るんじゃないかな。ちょっとこいつガルダに向かって攻撃。おーい一発マジ。じゃあこれもちょっと貯めない状態で一回やってみるか。ほい。あ、100ぐらい残ったな、さすがに。そうか、さすがに伏黒の状態だと残るか。じゃあ次、最後、完全体の両面スクナ、え、いくよ。貯めて、ほい。
うーわ、300ぐらいしか削れんかったの。なんか完全体のスクナってそんな違う？そんな違うか。ちょっと待って待って待って。でこれね、これつくもさんだけじゃなくて他のキャラでもダメージは変わんのよ。スクナの指を食べればね、全員アップするから。一回渦巻きしてみていい？渦巻きでどんぐらい削れんのか、それ知りたいわ。よし、行くぞ。まずなんかね、渦巻きの仕様も変わったらしくて、なんか長押しすると呪霊全部使って攻撃するんだけど、一回ポンって押しただけだったら呪霊使わないみたい。一回それやってみよう。あんま食らわない、全く食らわんな。じゃあ次、長押しの状態。はいはい、いつも通りのね。いけ。おい、めっちゃ受けた。全然受けた。いやでも、いやあんまダメージ変わってないか。あんまダメージ変わってないの気がする。渦巻きはあんまダメージ上がんないのかな。それじゃあ次は誰にしよう。変わりそうなやつ、変わりそうなやつなんかいるかな。長相のさ、鮮血とか結構変わるんじゃない。変わりそうじゃない。結構いくぞ。鮮血いけ。通常時よりは食らうけど、あんま変わらんかな。あんま変わらないかな、さすがに。じゃあ次、次は何かいるかな。バードストライクとかどう。バードストライク、これ結構食らうんじゃない、ワンちゃん。いけ。当たんない。ちょっと待って、当たんない。当てんのがむずすぎる。当たった。40ぐらい、47。微妙。いやでも案外強いからね。じゃあ次、ここら辺いくか。ジョーゴ、花見。いやー、花見一回行ってみるか。花見、花見、領域展開追加されてる。初めて知った。じゃあ、クゲ。行ってみるか。50ぐらい削れたの。全く削れなかったんだけど。マジか、あんま食らわねえか。どうしよう。ジョーゴ行くか。じゃあ、災害の炎。貯めて、行け。130ぐらい。あんま強くない？あんま変わんないかな、指食べても。燃焼、いや燃焼もあんま変わんねえな。枯れ気中も変わったらしくて、今まではこういう普通のなんか出す感じだったんだけど、しゃがみながらやることによって連続して出せるようになったらしい。もうあんま変わらないか。いや極の場合も多分ね変わらない気がする。一回やってみるか。そうそう、見た目もねなんかめっちゃ変わったらしい。全部かっこよくなった。どこ行った。いたいたいた。無傷。いや多分見えてないだけだけど、あんま変わってない気がするかな。それじゃあ次、変わってそうなのいるかな。もう絶対に変わってるだろうなっていうのはいるんだよね。一人絶対こいつはね変わってるだろうっていうのがある。こいつ最後で一回ダゴン行くか。じゃあダゴン、災害の潮流。待って、俺食ってねえわ。指、危ねえ危ねえ。ちょっと待って。全然忘れんだけど、さっきから災害の潮流。いや変わってない、あんまり。なんか切られるんだけど、災害の潮流。いや災害の潮流食らってねえな。しきらみ魚。いや変わんないな、ダメージは。いやでも単純に強いわ、単純に強いな。いやマジで変わんないな、ダメージは本当に。じゃあもう行っちゃうか、最終手段。五条悟。いやまず食べない状態で、赤行ってみる。いそう。待って、なんか切られたんだけど赤。いそう。
ハラミツ、光の柱、赤、55、ほう、まあ、これ覚えとこう。次、紫、苦行、変更、カラスと照明、表裏の葉、まあ、噛んだ、紫、150ぐらい、55と150ぐらい。まあ、で無制限の紫もやっとくか。時間は回復してもらって、不幸変更、カラスと照明、表裏の狭間、無制限紫、無制限だと500ぐらい食らうのか。はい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 。じゃあ次、指食った状態で、いやこれどうなるか。赤、位相、ハラミツ、光の柱、待って待って、回復してない、お前回復してほしい。ちょっとオッケーオッケー、回復した回復した。いくぞ、赤92、ちょっと上がった、50ぐらいダメージ上がったかなぐらいだね。あんま変わってねえ。紫いくぜ、苦行、変更、カラスと照明、表裏の狭間、紫。いや待って、変わってなくね、ちょっと待って待って、変わってないよね、あれあれ変わってない、あれ嘘だ、変わってない、指食ってるもんね、ちゃんと。あ、いや変わった、変わったか、変わったのか。ちょっと待って、あんま変わってないかも。あれ、一回無制限紫してみるか。無制限紫、あーさっきよりも200ぐらいダメージ減ってるか。いや、よくわかんねえな。じゃあ普通に溜めないで一回。150ぐらい。いやでも強くはなってるんだよね、絶対。え、でもこれ倒せねえのか。こっちの方が食らうくない？そんなことない。あ、ダメージ覚えてないんだけど。シュート！いや、そんなだな。300ぐらいでしょ。ガルダ単純に強いよな。普通に。強化されすぎじゃない？あ、待って、星の怒り、え、星の怒りやってなくて250ぐらい今の。やばくね？待って待って、一回星の怒り 100% でシュートするよ。いくぜ、シュート。うん、いや変わってない、変わってない、変わってない。あ、待って、指食ってねえわ。そうだ、危ねえ、忘れるとこだったぜ。じゃあいくぜ、シュート、いけ。うわっ、いや、微妙じゃね、ちょっと。いやでもなんか紫と同じぐらいは削れてるよね、さすがに。思ってたより強いな、めっちゃ。400ぐらい削れるもんね、だって。一回さ、最後に戦ってみるか、つくもさんの状態で。どうしよう、指食ってみるか、指食った状態で戦ってみるか。ワンチャン勝てない、その状態で。いくぜ、ガルダ。うわ、そうそうそう、なんかね、技もちょっと変わったらしくて、ああいうの、今の回も回の感じ。いった、待って、痛すぎる、ちょっと待って、痛すぎるな、ちょっと待って、待ってほしい、ちょっと待ってほしい。星の怒り俺オンにしてない。待て待て待て、え、やっぱり無理な気がするわ。うん、あ、そうで、ガルダ持ってる状態だと振り下ろし攻撃ができるらしい。一回これもやってみるか、振り下ろ強っ。待て待て、痛い痛い痛い、待て待て、痛い痛いっす、痛いっす、痛いっす、痛いっす。あのもうそろそろちょっと攻撃させてくれませんかね、ちょっと頼むんで。ちょっと星の怒りすらできねえよ。オッケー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 、待て待て、それやめて。いや、大丈夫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 。振り下ろし攻撃、待って、やばいぐらい食らってくれないわ、あいつ。あいつの HP やばくね？え、そんなことない、全く食らってない、もしかして。振り下ろし攻撃、いや全く食らってないな。え、どうしよう、それ予想してなかったかも、あんまり。振り下ろし攻撃100ぐらい食らうか。でもこれワンチャン勝ってないな、勝てないわ、うん、勝てないっす、勝てないっすね、これ。一回シュートしてみるか。あ、いった。
無理だわ。いやでも、あ、いやでも結構食らうな、結構食らうな。なんか何人かでプレイするときとかに使えそうじゃない？一人がこれ使ってで、もう一人が領域展開するとか、そういうのだったら案外使えそう。シュートで最初にまず HP 減らして、その後に領域展開してみたいな感じで使えそうじゃない？ちょっとこれの後にさ、領域展開使えないかな？領域展開じゃないわ、シュート。くらえ。どう？めっちゃ削れてる。え、これいいんじゃね？ワンちゃん。あ、お、アイテムで壊れた。え、待って、これ勝てるんじゃね？ワンちゃん。ガルタ行け。いくぞ、もう一回シュート行くぜ。くらえ。オーケー、行った。え、すんよ、ちょっとうるさいな。ちょっと今勝利したところなのに。え、マジか、これ勝てんのか。え、なんか可能性広がって気がする、ちょっとだけ。え、強くね？え、つくもさん強くね？めっちゃ。まあ、スクナの指食わないと無理なんだけど、領域展開がないからね。でもまだ、ブラックホールも残されてるから、ワンチャンかさ、これ以上強くなる可能性もあるってことでしょ？だったら、もうワンチャンあるよね。ワンチャンあるよね。まあ、ということでね、今回は、こぐらいにしていこうと思います。それじゃあ、バイバイ。